世界遺産の荒船風穴というところに来ました。あいにくの天気で雨ですね。観光客は誰もいません。私だけです。せっかく来たんで行ってみます。駐車場から歩いて20分ほど山の中を歩きます。一応舗装はされてますが、坂道、ずっと下ってるんですが、帰り上り坂が心配です。片道20分だそうです。どんな風になってるんですかね。地図にも載ってないんですね。荒船風穴で。ただ、世界遺産です。国じゃなくて世界の遺産となってるんですね。すごいんだろうな。見てきます。世界遺産、荒船風穴に来ました。ここはですね、洞窟ではなくて、人工ならしいんですね。人工で、建物を作っていて、それが冷蔵庫。そうです。冷たい冷気が山から降りてくるんですね。それをこう囲って作ったらしいんですね。風穴というと、その富士山の、風穴で、自然できた洞窟ですね。火山活動できた洞窟をイメージしてしまったんですけど、実はそうではなくて、人工だそうです。今、駐車場で説明を受けました。道が分かれてますが、これは、よいしょ。すごい歩きづらい。こちらですね。あぜ道です。雨の日。で、ちょっと靴がぐずぐずになりますね。あ、本当にこう、山道ですね。うわ、ぬかるんだな、これ。あ、ここだ。すげえ。これだ。この岩どこから運んできたんだろう。3号風穴って書いてますね。荒船風穴の中で最後に作られた、風穴で、構造上、幅木と呼ばれる石積みの抑えや内部に設けられたテラス状の石組みが特徴。創業時はこれらの石積みの上に、建屋が設けられていました。大正3年頃に作られたと推測される。石積み。よいうわ、ぬるぬるですね。これはでもなんとか進めましょう。時間15分、距離1.42km。平均ペース10分34秒、キうん。到ロ着メーしまトした。ルあたり平均速これ度を、5.68なんか制限の中心です毎ね。時キロメートル。もう、荒船風穴を離れますが、すごいな、これは。整備されてないですね。本当に世界遺産なのかなっていうぐらいに、ぬかるんでます。歩くところが。それでここ砂利とかあるかねんな。民家もありますね。これは、この人たちは、どうやって買い物とか行ってんのかな。私たちはこう、車とか駐車場から歩いてきたんですけど、そうですね。こちらだ。では、登っていきます。